はい、こんにちは、まやチャンネル前原です。はい、昨日ですね、公開しましたハンドスピナーの動画なんですけれども、うちはこれ一つしか持ってなくて、いろんなやり方でどれが一番回るかっていうのを試してみました。その中でですね、クレ556をやったんですね。そしたらね、クレ556やっちゃダメですよってコメントたくさん頂戴しました。ありがとうございます。そしてですね、無水エタノールで洗うといいですよっていうコメントも頂戴したので買ってきました、早速ね。うん、なんで今日はですね、早速これをですね、無水エタノールで洗ってみて長く回るか試してみたいと思います。はい、じゃあまずはですね、そのまま昨日の回りが悪い状態でどれだけ回るか、もう一回やってみたいなと思います。せーの、ほい。昨日は43秒ぐらいだったからね。はい、あ、昨日よりか回ったね。57秒でした。ただもともとこれで回した、なんだっけ、1分37秒あれに比べたら全然短いので、やっぱりね、洗いたいなと思います。取り外しました。そしてベアリング部分も取らないとね、これ。よいしょ、あ、取れた。はい、取りました。そしたらこのベアリングをこの中に入れよう。無水エタノールをつけます。はい、そしたらピンセットでよくよくこれで油を取りましょう。よく拭いてあげないとね。一応この子も買ってきた、エアダスター。よし、じゃあこれでつけてみましょう。あ、周り良くなったかもね。よし、いきます。せーの、ほい。あ、めっちゃいい感じ。さあ、1分超えました。どうだろう。頼む、せめて普通のハンドスピナーのみの回転を保ってくれ。さあ、昨日最初のハンドスピナーの1分47秒は超えそう。超えた。そしてベイブレードは1分57秒でしたけど、それ超えるかな。もうちょっとで止まりそうだけど。はい、止まった。お、2分1秒80。すごい、やったね、成功。無水エタノール、すごい。コメントで教えていただいた皆さん、ありがとうございます。成功だね、これでいいね。完全復活ですね、これ。クレ556やった後にね、回んなくなっちゃったから、エシンクすごいがっかりしてたんでね、治ってよかった。しかもより周りが良くなったんでね、はぁ、救われました。皆さんありがとうございます。はい、ということで今日の動画が面白かったなとか気に入ったなと思った方は、ぜひいいねボタン、高評価、グッドライクお願いします。そしてぜひお友達にも教えてあげてください。それとチャンネル登録もよろしくね。ということで今回は以上でございます。バイバーイ。バイバイスピナー。